犬がいびきをかく理由は、主に呼吸器系の問題や睡眠中の姿勢に関連しています。犬のいびきは、鼻や喉の通り道が一時的に閉塞されることによって引き起こされることがあります。これは、鼻や喉の組織が狭くなったり、気道が一時的に詰まったりすることで起こることがあります。特に、犬が特定の姿勢で寝ると、喉の筋肉が緩んで気道が閉塞されることがよくあります。また、犬が肥満や呼吸器系の疾患を持っている場合、いびきをかく可能性が高くなります。いびきは通常、犬の睡眠中によく聞かれることがありますが、これが過度になる場合は、獣医師に相談することが重要です。獣医師は、いびきを引き起こす可能性がある健康上の問題を評価し、必要に応じて治療法を提案します。